ジンバーンパイセンラジオ。パイサイ4月14日木曜日、ジンバーンパイセンラジオですよ。あなたが私のパイセンか、私があなたのパイセンか、そんなことはね、どうだっていいわけですよ。今週も始まりました、ジンバーンパイセンレディオ。今日はですね、なんと横浜市青葉区市川の福井舞事務所からお届けしたいと思います。それでは今日も早速素敵なゲストの方をお招きしたいと思います。俳優の福井大将さんです。どうもありがとうございます。皆さんこんばんは。なんすかこのタイトル。ちょっとふざけすぎじゃないですか。パイセンゲストの福井大将さん。パイセンゲストって仁太郎さんからパイセンって言われるとちょっとやりにくいですけど、生から僕人生の先輩なんですから僕の。まあちょっとだけね。そうですけどね。ちょっとだけ、はい、まあまあ同世代って言ったら大将に怒られちゃうかな。でもなかなかのタイトルつけましたね。ありがとうございます。インパクト大でいいと思います。人番パイセンレディオ。あとオープニング、このちょっとレスラーみたいな感じがいいですね。これジタロさんのチョイス。そう。僕がですね、はい、渾身を込めて5分ぐらいで作りました。渾身の5分で。会社の事務所でね、ヘッドホンつって、ね、一人であの5分ぐらいで作らせて。え、プロレス好きですか仁太郎さんって。いや、まあ長州小力とかは知ってるよ。なるほど。じゃあ、にわかということで。そう、にわか。エセプロレスファンとしてはね。いやー、本当に、なんだこいつはって多分思われてると思うんで、はい、ちょっと早速自己紹介をお願いします。今ちょっと福井舞事務所からっていうふうにお届けをしてると思うんですけれども、はいはい、福井舞というのがですね、僕のお姉さんでして、そもそもあの仁太郎さんの、これあの小座とは違う、もう一つの南城市の、はいはいはい、あの仁太郎ボイスの方で、ちょっとお世話になってまして、はいはいはい、そのつながりで、まあ、姉ちゃんがアーティストなので、はい、一度ゲストで呼ばれて、弟も出ちゃいなよってことで呼んでいただいて、はい、そこからちょっとつながりましてですね、で、なんとあの、南城の方のラジオにはもう2回、そうですね、2回出させていただいて、うん、2回出てますね。それでちょっと、仁太郎さんのところやってったら面白いんじゃないかと思って、仁太郎さんもそういうふうに思ってくれてて、うん、でじゃあ小座にもう一個できたからそっちも出ちゃうっていうふうなつながりで、今日ちょっと呼んでいただいて、で僕自身はですね、あの、はい、役者をやっていまして、ですよね、もともと吉本に、4年ですかね、はいはいはい、4年ちょっとユニットとして活動してたんですけども、はい、そのユニットは、まあ、歌、ダンス、コント、うん、芝居、うん、まあ、全部やるエンターテインメント集団っていう形でやってたんですけれども、はい、まあ、それを経てですね、はい、今はまあ、姉ちゃんがフリーで、福井舞という事務所を、はい、個人の事務所を立ち上げて、はい、で、あの、アーティスト活動をちょっとしているので、はい、まあ、それのサポートをしながらですね、はいはいはい、自分は自分で役者をちょっとフリーでやっている状態であります。うん、でもあれですよね、結構いろんなね、はい、有名な映画とかにも。いやいや、パイセン、何言ってるんですか。なんでよ、パイセン。やめてください、パイセン。作品は優秀ですけど、まだ僕自身はね、本当にあの、大将今映ったっていうシーンもまだあるので。いやいやいや、そんなことない。出れるだけですごいんだから。そうですね、ありがとうございます。俺だってもう36年間ずっと待ってるけど、誰も。あれその割にでもレギュラー増えてってるじゃないですか、沖縄で。ラジオの、南城の次、小座で。アイラブ沖縄。しかも小座ゴールデンタイムですからね、ゴールデンタイムです。ありがたいことに。いい時間ですよ。ね、僕はあの、小座にですね、はい、あの、先輩が、本当にパイセンがいるんですよ。パイセンが大学の、ラグビー部だったんですけど、ずっと。中高ラガーマンで。ラガーマンでやってて、うん、で、まあ、高校生の時も沖縄合宿に全国大会出るようなチームだったんで、はいはい、その全国出れなかった年に沖縄合宿に行くっていう、でもその沖縄合宿が、うん、まあ、全国大会負けたらとんでもないきつい合宿が待ってるぞって言われたんですよ。で僕らのその1年生の時に高校1年生の時に負けちゃって、うん、で沖縄合宿でもまあ内心沖縄ちょっと楽しみやなと思って、まあ、いつもと環境が変わる分楽しみだなと思ってて、うんうんうん、ちょうどクリスマスイブから行ったんですよ、はい、世間はみんなラブラブでデートしてるんですか、ラブラブでね、僕らはもう泥にまみれながら砂浜クリスマス合宿、はい、でまあ、沖縄のクリスマスって言ってももう暖かかったんで、うん、まあまあ環境良くて、でまあ砂浜ダッシュとかはそれなりに厳しかったんですけど、うん、
まあ京都でダッシュって見るよりかは、うん、やっぱ沖縄のそのロケーションと あと空気の美味しさと、うん、でご飯もやっぱもちろん美味しくて、はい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 、でホテルもなんか大きいシーサーが横にいる、うんうんうん、で芝生のなんか広場があるようなホテルで、はいはいはい、結構多分その当時有名なホテル、あ、じゃあリゾートホテルだったの。そうそう、合宿なのに、合宿なのに、昼飯はなんかフレンチ、中華、和食、焼肉の食べ放題から選べる、すごい、ね、夜もそれなんですよ。で結構練習もこれひょっとしたら楽やろって感じてきて、うん、で実際楽 でその時にあの小座高校とか、はいはいはい、小座の以外の高校のなんか沖縄選抜の人たちと試合をしたり、うん、っていうつながりから沖縄の接点があり、うん、で大学であの僕中京大学ってとこ行ったんですけど、はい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 、その時に一個の先輩で小座校のイケメンがいまして、うんうんうん、だから本当に小座はその先輩に一度案内してもらったこともあるぐらいなんで、あ、そうなの、プライベートで沖縄行った時にね、その先輩にずっと回らせてもらって、へ、結構あの覚えてますだから小座の地域は。あ、そうなんだ、はい、中部のね。そうです、そうです、まあ、今は沖縄市っていう名前になっちゃったけど、ね、みたいですね、ちょっと合併してあれしちゃいましたけど、やっぱ小座って呼ぶ方が多いみたいですね。うん、今でもやっぱり、うん、あの地元の人は小座って、小座に行くさみたいな。ああ、うん、そっちの方がね短くていいですよね、うん、小座。沖縄市に行くさっていうのは言わないね、基本的には小座行くさみたいな、はいはいはい、うん、2文字の方がいいですよね。そう、呼びやすい。で、はい、やっぱ親しみあるしね、はいはいはい、で日本で唯一そのカタカナの、うん、もう市じゃなくなっちゃったけど、はいはい、小座市っていうのがあったんですよ。今もう合併しちゃったからね、沖縄市になっちゃったけど。結構最近なんですかそれ。うん、最近ですよね。うん、あの政令指定都市が流行りだしてからだから、ね、ああ、うん、僕ら多分その先輩と出会った時ぐらいまだ小座市でした。あ、そうだよね、はい、案内してもらってる時とかも大学生ぐらいだったんで、うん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 、今年30なんですけど、はいはいはい、もう多分10年前ぐらいですかね。あ、うん、だとまだ小座市だったかな。ですね、うん、なるほど、ね、唯一のカタカナの市だったんですね。そうなんですよ、日本でねないんだって。え、じゃあもう今なくなったってことですか。なくなっちゃったよね、カタカナの市はね、うん、作りましょうか。作る、何作る。パイセンってカタカナなんで。パイセン市、パイセン市。やりすぎですね、パイセン市ね。ちょっとこれは、うん、ちょっと沖縄への露出が仁太郎さんのおかげで最近増えてきたなって。そうでしょ、思ってるんですよ、うん、沖縄これ行かないとまずいと思うですね、今年はどっかで行かないと、うん、ちょっと示しがつかないですね。そう、それでこの FM 小座の人番パイセンレディオで生放送でちょっと一緒にガツンと決めちゃいましょう。いいですか。いいよパイセン、うん、パイセンお願いします、うん、パイセンゲストは福井大将ですって。いやいや、もうな、嬉しいですよ。沖縄でできるのはやっぱ気分が違いますからね。本当やっぱ本場ですからね。リスナーの皆さん、今ね大将はですね、はい、実はあの私の貸した三振を一生懸命練習してるんです。そうなんです。いや、これがね、うん、張り切りすぎて、うん、借りてすぐにまあ音合わせするじゃないですか、うんうんうん、YouTube 見ながらこうやってて、うんうんうん、でやってたらですね、うん、ちょっと張り切りすぎて逆に巻いてたのか、弦をすぐに切っちゃう。あれね、すぐ切れるよね。あ、マジですか。うん、あれすぐ切れる。もうこれはもう完全に仁太郎さんに仕組まれてたんじゃないかなって俺は嘘嘘嘘と思ってて。ちょっとだけね。でも正直ちゃんと言うたんで僕、うんうん、次の日にすいません実は弦もう切っちゃいました。あれね、いいの、消耗品だから。でほらアコースティックギターとかと違ってほらナイロンじゃない。はい、だやっぱ切れちゃうよね、すぐね。あ、やっぱ弱いんですか。うん、それで新しいうちは伸び、すごい伸びるから音もね、やっぱ合わせづらいんだよね。馴染んできた頃にやっとなんか音も、はいはいはい、チューニングもしやすくなるような感じ。で、偉そうなこと言ってんけど、そんなに俺も弾けるわけじゃないけどさ。今の言い方が相当ベンベンやる感じだ。いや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 、エアベンベンですよ。いや、僕だからね、その、借りたじゃないですか。うんうん、なので、6月に、うん、京都でライブをやるんですけど、はい、まあ、僕の地元が京都なんですけど、うん、その京都でちょっと、海の声をちょっと練習して、空のってやっちゃう。そうです、もう空のちょっと気持ちよく弾き語りで、初の弾き語りをちょっと三振に。マジっすか。いや、もうどうせ借りるなら目標がちょっとないとね。すごい高い目標だね。志高くだね。でも言っちゃいましたね僕、うん、言っちゃったね。もうこれすごい、あの一応ね、あの FM 小座で、はい、まあ、沖縄の電波だけど、ユーストとかツイキャスとか、ね、あとはあの YouTube のアーカイブとかで全世界で一応これあの世界宣言しちゃってるもんだ。
あ の, の予定です。あの予定ね、披露する予定です、うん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 、あくまでも予定なので、うんうん、どのくらいまで なんかできるんですか。とりあえず弦の張り替えはもうおかげさんでできるようになって、うんうんうん、そこからあの僕が今見てるのがあのコーオツでドレミアソラシドを今やってて、うんうん、でその後にあの僕あの曲が好きなんですよ、あのビギンの、うん、あれシマンチョだから、あ、そうですそうです、うんうん、シマンチョからタタタってやつでしょ、はい、うんうん、やっぱイントロから三振が入る曲が、ね、うん、とりあえず練習したいなと思ってるんで、うんうんうん、で本調子だからね、そうです、うん、あの本当にあの教科書通りできるような練習できるような曲だよね、はい、うん、まずはそこから。でもちょっと海の声を本当に完璧、そんなのって言っちゃうの、喋ってます、あ、ごめん本当パイセンは本当にもう僕仁太郎さん初めて会った時に完全にこの人沖縄の人やなと思ってたんでもう沖縄ソング歌われてもね違和感ないです。そうでしょ、顔も濃いしね、でなんなら出会った時より沖縄感増してますから、ね、本当に増してます、完全に。俺最近さ、はい、あのうちの会社の事務所に来る宅急便屋さんにもさ、沖縄の人なんですよねって言われて、なんで突然どうしたのみたいな。それあの、あれでしょ、いろいろと沖縄のものも置いてあるからね、そうそうそう、事務所に。絶対思いますよ。シーサーとかさ。いや、確実に沖縄の人より沖縄の顔になってきてますよ、ね、うん。それでなんか、FM 小座とかステッカーも貼ってあるわけじゃん、事務所に、はいはいはい。沖縄の人なんだな、みたいな。で、あの、うちのね、事務所にはあの沖縄の地図が貼ってあるんですよ。はい、だ余計そう思うみたいで。もうそれは間違いないですね、うん、それ貼ってたらもう完全に沖縄ラブですよ、うん、もうアイラブ沖縄ですね、うん、僕もちょっとアイラブ沖縄になりますと30代、うん、沖縄をちょっとまあ年1回は最低でも行こうかな、うんうんうん、まあ元々好きだったんで、ね、それがね、うん、それが年1回は最低行こうかなって思うじゃん、はい、俺も30代に入ったぐらいからそう思ったわけ、はい、年2回行こうかなって思うわけ、年3回にしようかなって思うわけ、そうすると月1になっちゃうね、気がついた時に。今結構月1ぐらい行ってるんですか。うん、4月はねちょっとねバタバタしてて行けそうにもないんだけど、はい、だって1月行ったじゃん、2月行ったじゃん、3月行ったよ、はぁ、うん、で5月行くでしょ、はい、行く予定で6月も行きたい、はい、7月も行きたい、8月も行きたいって正直そのいっぱい行った中で、うん、おすすめの月ってあります。俺はね、はい、1月の、はい、中旬から下旬までが一番いい。海入らないんだったら。あ、観光客も少なくて、はいはいはい、で旅費も安い、はい、で関東よりは暖かい。結構半袖でも行ける日はそれはないですか。まあロンティーだね。ああ、でもロンティーできるんですか。うん、ロンティー1枚で平気、昼間だと。だって20度以上になるもん。ああ、そうですか。うん、ただ夜やっぱ日が暮れると15度ぐらいまで下がっちゃうかな。でも15度だったら僕は暑がりなんでいけちゃいますね。うん、だからパーカーとかで今日みたいな格好で全然平気よ。ほんまですか。うん。T シャツにカーディガンみたいなの持ってるから、もう完璧。え、卒業旅行のシーズンと被ってないですか、まだその時は。卒業旅行は2月から。うん。だから、ちょうど旅行会社は気合い入れて、その、なんつうの、正月のプランを立てるわけじゃん。はい。単価のいい。はい。で、それが落ち着いちゃうわけですよ。はいはいはい、成人式過ぎんと。そうですね。と、遊ばしとくのももったいないからっつって破格でパックとかが出てくるから、うん、だいたいね、うん、航空券とホテル、はい、でホテル朝飯ついて、はい、レンタカーついて3万とか。安くない？マジで安いです。でしょ？で何泊ぐらいですか？3泊とかできるんですか？うん、3泊とか2泊とか。はあ、うん、いいっすね。でしょ？やっぱあの海はね、ちょっと日本ではやっぱそうどこにも勝てないんで、そうなんだよね。で、瀬底っていうか、瀬長、はい、っていう地区があって、はい、まあ、瀬長も瀬底もあるんだけど、はい、まあ、そこに橋がかかってるわけですよ。その橋を、ね、レンタカーとかで走ってん時に下を覗くと、はい、もう、なんつうの、エメラルドグリーンっていうの、の海がさ。で、その、雲と、太陽の影によって、海の色が変わるんだよ、はい。これはね、申し訳ないけど、江ノ島の海じゃ無理よ。無理です。僕ちょっと江ノ島の、ね、江ノ島には悪いんですけど、うん、ちょっとね、あれは海に入って遊ぶっていうことはもうできないですね。ね、僕ら若いうちはいいですけど、うん、なんか大人になってまで入りたい海かなって。茶色い水だもんね。そうなんですよ。だから多分沖縄の人見たらびっくりすると思うよ。そうですね。
ね、湘南ボーイって響きはいいけどさ。そうですね。ね、湘南ナンバーですからね。湘南ナンバー。ね。いやでもやっぱ綺麗な海でもうバーベキューとかして。ビーチパーティー。ビーチパーティーしたいです。ね。で、その時に三振弾いてくれる人がいて。ああ、弾いてください。僕が弾かないといけないですね、その時は。うん。三振担当だから。わかりました。うん、時間が必要ですけど大丈夫ですか。時間ね。3分待ちます。多分砂浜でも待たせることになりますよ。どうやって切れた弾いてって多分言うと思うんで。そういう時はね、はい、飲んじゃおう。そうですね。そう。酔っ払ってやろう。飲んだもん勝ちだから。潰れた手で。そう。披露しないっていう逃げ道があるんで。そうそうそう。それこそ慎太郎さんだって最近、今日からですか？いや。ギターデビューしたって聞きましたよ。沖縄の時に僕弾かせますからね。僕と慎太郎さんのグダグダになるかどうか分かんないお披露目会の。俺ね、ほんとね、はい、ギターをね、15歳の時に挫折してるんですよ。はい、F っていうコードが弾けなくて。ガットギターで。あるあるすぎてやばいですね。でしょ？ギターあるあるすぎて。ギターあるあるでしょ？で、こんなもんはさ、はい、こんなコード誰が開発してるの？こんなコードがなければ俺はうまく弾けたんだっつって言って、なんか、その、負け惜しみじゃないけど、はい、言って俺ギターを投げたんですよ、一、はい、回は。で、こうね、この前、3人でさ、はい、舞ちゃんと大将と、俺で飯食ってて、はい、舞ちゃんギター始めましたと。そうですね。いいな、俺ギター F、ね、挫折したんだよね、はい、F で、つって言ったら、仁太郎さんやっちゃいなよ、みたいになって、はい、じゃあやっちゃおうか、つって言って、そこからの行動めっちゃ早かったっすよね。だって翌週に俺ギター書いた。そうそうね。俺フェイスブックで見て、うわ、もう買ってるとか思いながら。いやでもその辺のやっぱ行動力なんですよ。沖縄でラジオできたのも。ああ、まあ、確かにそうだよね。だと思いますよ。いやでも、やっぱこの年になって何かを一から始めると僕はすごいいいことだなと思いますよね。なんでまあ気楽にもできるんで。ちょっとまあ僕がこのタイミングで三振借りるのも、なんか息抜きなんですよ、やっぱり。ああ、やっぱね。いい息抜きに。で、別にその追われてるわけでもないですし、まあライブでやるって言ったらちょっと追われないといけないですけど、でもそれ以外はもう普通にマイペースにできるんで、でね、もう先生に習い始めて。薄井先生にね。薄井先生めっちゃいい人。そうなんですよ。なんかね、第一印象がね、小沢健二みたいな感じ。ああ、確かに。カローナツーニーみたいな、そんな感じだね、なんか。なんていうんですかね、もう本当に優しさの塊です。そう。もう元祖先生みたいな感じ。はい、また教え方とか喋り方もね、ね優しい。うまいんですよ。ね、乗せ方がうまい。そうです。黒岩さん素晴らしい。すごいです、本当に。っていう、そういう言い方されちゃうとさ、もう今日それ早速いただいた。早速いただきました。で、課題をもらって。課題をもらって、来週また来いと。いつの日からか鬼に変わる可能性もありますよ。優しい人が怒った時っていうのが一番怖いんです。やばいよね。はい、でもそれが一顔で、うん、まあギターの先生をやられてる方なんですけども、その人にね、急に習いに行っちゃうっていうこの行動力どうですか皆さん。今日契約してきちゃった。いやでも若い人たちは本当にね、この行動力は、俺ほんま見習ってほしいです。僕は思います。なんか、さっきも言いましたけど、5つ違いでしたっけ僕と。そう、僕ね36、年男。6なんですね。うん、で、僕30の年で、うん、上の人がね、また新たなことを攻め出したらね、うん、下は何をやってるんだ、俺も攻めないとっていう気にはなれるんで。なるほどね。はい。だから、なんか、素直にじゃあやりたいと思ったことをやればいいんじゃないか、どの年になってもっていうのを、うん、なんかこう分からせてくれる行動なんで、すごく僕は、それで結構勇気と元気をもらってますよ、日々。でもね、本当でも音楽っていいよね。いいですね。ね。その、なんつうのかな、その音色。はい、だギターも、俺ね、これはね、ノブっていう先輩がいるんですけど、同業者の。ノブちゃんが言ってたんだけど、はい、ギターお前ケース入れっぱなしすんだよって。なんでつって。音を聞かせた方が、響きが良くなるからって。だいろんな音を聞かせた、ね、そう、だからリビングに置いといた方がいいよって。それは音楽だけじゃなくて、うん、会話とか、うん、要は振動を与えるってことがいいことってこと、ね、そう。らしいね。うん、だって、めちゃくちゃいいギターとかの職人さんとか行くと、うん、爆音で、うん、何日間かもギターだけに聴かす、うんうん、そういう専用の部屋があって、え、そうなの？そこで何日間かこう聴かして、うん、そしたらなんか気の質がまた良くなって、へー、で、物が良くなるみたいなんで、わざとそういう過程を踏まして、で、買わせるみたいな。へで言うたら仕込みの時間がそれが入るみたいな。すごいなと思っ
やっぱ生きてるんですよね。そうだよね。やっぱり自然のものが生きてるんだよね。そうなんですよ。木だもんね。はい。うん。だから木に栄養を与えると一緒ですもんね。うん、そうだよね。うん。呼吸してるからね、しっかりと。でもすごいですか、そういうなんて。自然の力なんて。すごいと思う。なんか東京来て、うん、まあ京都にいる時から僕あんまりこう自然に触れる環境ではなかったですけど。でも京都自然いっぱいあるじゃん。ありますけど、僕結構街中だったんですよ。あ、そうなんだ。そうなんですよ。割とあの、本当に祇園とか、うん、四条河原町とかあの辺を、うんうん、鴨川のあの、よく見るところ辺をすぐに行ける距離だったんで、うんうんうん、あんまりね、この田舎遊びというか、うん、川でザリガニ釣りとかっていうのが、本当に学校の行事でしか行かないっていう。あ、やっぱ地元の友達と毎週土日そこで遊ぶとかっていう環境でもなかったんですよ。なるほど。じゃあ俺と真逆だね。あ、仁太郎さんはもう。俺はもう野山を駆けずり回って、かかりつけの医者は皮膚科だから。なんかに食われたな。しょっちゅう刺されてて、で、あの、大学病院まで運ばれたからね。ええ。もうそのあれがひどくなっちゃって。結構攻めましたね。攻めた。だって、カブトムシを追っかけられる背中にスズメバチが追っかけてくるみたいな。なんかもうそんな勢いで、もう逃げ回ってさ。で、田んぼに入って、ザリガニ取ってて、おじさんに怒られるみたいな。苗がダメになっちまうよつって言って。いや、でも、いい経験だと思うんですよ。子供のうちは、うん、自分に蒸すことができたら、そういう環境で育てたいですもん。うん、あの、街中っていうよりかは、うん、自然遊びがちょっとできる。それこそ沖縄とか最高やなと思いますね。うんうん、そうだね。沖縄行った時に絶対にこう、海にはやっぱ触れるじゃないですか。うんうんうん、僕ら海行こうってなると、うん、車出して何時間もかけて、うんうん、で、まあ、海水浴なりなんなりするんですけど、うんうん、やっぱ青くはないじゃないですか。まあそうだよね。透き通ってはいないんで、うん。ってなるとね、やっぱあの環境で育てたら自分今何やってたんやろうってちょっと思いますからね。あ、そうだよね。沖縄で育てたら何やってますか、仁太郎さん。俺沖縄で育てたらね、何やってんだろう。漁師とかやってんのかもしれない。似合いそうですね。なんか。でも俺も漁師やってそうです。俺自身もね、なんかやりたい。っていうかむしろそういうのをやりたい。なんか、うん、お金はいらないから自給自足で食っていくような仕事をしたいよね。はいはいはい。うん、まあ確かにね、生活に最低限のお金っていうのは必要だけどさ。な、俺の理想は老後の理想は、はい、ログハウスに住んで、うん、羊やヤギを飼いながら、うん、畑をいじってってなんか。もう雑種ぐらいじゃないですか。そういう生活したい、俺は。もう、年取ったら。でも雑種はいいですよね、ね、そういう生活。うん。そんで、なんか、昼は、畑仕事の間にギター弾くみたいな。ああ、もう最高じゃないですか。ね。でも畑の作り方を覚えないとダメですね、そう。準備しないと。そうね。やりますか。うん、やろっか。パイセンファーム。パイセンファーム。ね、うちのいとこやってるんですよ、北海道で。幼稚園経営してるんですけど、うん、まあ、お寺なんですけど、うん、お寺の幼稚園で、で、園児たちが遊べるように、うん、あの、ちっちゃい牧場みたいな、うん、ポニーがいてとか、いいよね、そういうの。がいて、うん、なんとかいてで、で、カヌー遊びする環境があったりとか、うん、まあ、田舎ならではですけど、自給自足はちょっと僕も憧れます。ね、いいよね。やっぱ一人で、もうそれこそ本当にいつどうなるか分かんないんで、うん、もうやっぱ本当にね、僕あの同級生があの関東大震災のニュースがあってから、うんうん、自分で自給自足できないとダメだっつって、うんうん、本当に畑農家に急、アパレルやってたやつが農家に行ったんですよ。へえ、すごい。急に興味出てるんですけど、もう自分で生活できないとで困った時に、うん、僕がその育てた野菜とかを近所に届けるんやみたいな、うんうんうん、それぐらいのことできなあかんとか言って、うんうんうん、急になんかね、今もう師匠みたいな人見つけて自分で畑で野菜作ってます、うん、すげえ。で、自分の野菜のブランドを作りたいって言ってちょっと今度紹介してたもん。あ、うん、めっちゃ面白いやつなんだよ、ね、うん、俺面白い人大好き。そういう人好きですよね。そういう人好き。なんか攻めてる大好物。わかります。そういうのを求めちゃう年になっちゃったんですよね、もう僕たちも。そうか、大将ね、あっという間のお時間なんですよ。もう、伊藤さん、30分早いですよ、やっぱ。でしょ？毎回出てたと思いますけど、うん。ちょっとね、また来てよ。もうぜひぜひ。というか、ね、エンジンがこう、あったなって時間を忘れた、あと一瞬ですね、本当に。でしょ？だからね、これはまた来なきゃいけないってことですよ。そういうことでいいですか？ね、うん。じゃあ最後になんか告知があれば、PR 一言。そうですね。6月、うん、
ちょっと僕も沖縄に行けたらいいなっていう。お、いいね。予想、ちょっとなんか行きそうな予想もするんですけど、うんうん、まあ現実的にどうなるか分かんないですけど、うんうん、ちょっと6月ぐらいだったら、5月がちょっと、うん、まあ、使用でいっぱい、うんうん、お仕事の方があるんで、ちょっと告知できない内容で申し訳ないんですけど、うん、もう6月なら行けたらなとかと。行っちゃう沖縄みたいな。行っちゃいましょうよ。行こう行こう。もう。あ、じゃあ生放送やっちゃう？やりたいですね。ね。はい。じゃあまだ未確定なんですけど。うん、未確定でね。行ければなと。やりたい、行きたい沖縄だぜっていうことでね。はい。ということで、本日のゲストは、福井大将さんでした。ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。ねえ、元気のいい大将でした。それでは皆さん、あっという間の時間ということで、また来週木曜日8時にお会いしましょう。それでは皆さん、いよいよ1週間を。 See you next week。 お相手は沖縄大好き軍団長の黒岩仁太郎でした。またね、バイバーイ。